いらん？いると？いる？いらんない。はい、どうぞ。種も5分の1ぐらい。ちっちゃいよね。この種を植えたらまたできない。スイカとかあると？普通小さい子玉とかあるやん。子供。これは、あれが喜ぶ。多くの人が病院に搬送されたのも事実。博覧会協会は今回の対応について。お客様に